皆さんこんにちは、かっちゃんでーす。今日のメニューはラザーニャということで、今日はバレンタインレシピをいくつか作ってきたんですけど、スイーツ系は結構作ったんですけど、お食事系のものを何も作ってなかったので、今日は電子レンジレシピをいくつか紹介してきたんですけど、バレンタインでもすごい手軽に作れるような電子レンジでバレンタインハートラザニアを作っていきたいと思います。それでは早速作っていきましょう。まず電子レンジで簡単ミートソースを作っていきます。玉ねぎと人参を皆さんせーのご一緒にブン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 、細かく刻み、牛豚ミンチ 200g をほぐしながら加え、トマト缶、すりおろしニンニク、塩コショウ、コンソメ、ナツメグ、薄力粉を加え全体を混ぜ合わせ、電子レンジで途中で様子を見ながらかき混ぜ加熱します。はい、では最後にトマトケチャップとソースを加え混ぜ合わせ、お味やいかに、オーミーティー。こんな感じで味を整えて簡単ミートソースは完成です。パスタとかにかけてもすごく美味しいミートソースだと思います。では次に電子レンジで簡単ホワイトソースを作っていきます。バター 25g に薄力粉 25g をふるい入れ、電子レンジで1分加熱し、よく混ぜ合わせ、生クリーム 50ml と牛乳 250ml を合わせたものを加え混ぜ合わせ、電子レンジでとろみがつくまで4分ほど様子を見ながら加熱していきます。じゃあ今4分加熱して、だいぶこんな感じでとろみのあるホワイトソースが出来上がったので、塩コショウ、コンソメ、ナツメグを加え混ぜ合わせ、味を整えたらこんな感じで電子レンジで簡単ホワイトソースは完成です。じゃがいもとナスを2ミリから3ミリ程度に輪切りにし、じゃがいもは少し水をかけ電子レンジで1分ほど加熱しておきます。はい、では具材の準備が整ったので、お皿に具材を敷き詰めていきます。今回はシューマイの皮を買ってきたので、ラザニアの代わりにシューマイの皮がすごいお手軽なので、シューマイの皮を使っていきます。ちょうどこの方が長方形なんで、ちょうど角が角張ったシューマイの皮を買ってきたんですけど、餃子の皮を使っていただいても OK です。お皿の底にバターを塗り、シューマイの皮を敷き詰めていきます。皮を敷き詰めたら、野菜、ミートソース、ホワイトソースを順番に敷き詰めていきます。具材を敷き詰めたら、ミックスチーズをおチーズ、上にチェダーチーズでハート柄を描こうと思うので、結構多めにしっかりチーズを敷き詰めていきます。パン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 スコパンスコパンパンやな。チーズを乗せたら、180度に予熱したオーブンまたはトースターで20分焼いていきます。途中チーズが焦げそうになったら、上からアルミホイルをかぶせてあげてください。なんですかレン君。はい、では今焼き上がったので出してみましょう。こんな感じに焼き上がりました。はい、ではラザニアが焼き上がったので、こういう少しオレンジ色をしたチェダーチーズをハートの型を使ってくり抜いていきます。チーズをくり抜いたら、適当にランダムな感じによいしょ、焼き上がったラザニアの上に乗せていきます。愛が咲けるじゃないの。チェダーチーズを乗せたので、少しオーブンの余熱でチーズを溶かします。では今上のチェダーチーズもほんのりいい感じに溶けたので、はい、ではこんな感じで電子レンジで作るバレンタインハートラザニアの完成です。
じゃあ今こんな感じでできました。はい、では今回はバレンタインレシピご飯編、電子レンジで簡単ラザニアを作ってみました。それでは本日はカロリーハーフチューハイで乾杯。ピーヨン、気休め。じゃあ早速いただきましょう。おら、お、やばいですね、もうカロリーお化けですね。うん、ラザーニャ、あ、めっちゃ美味しい。中のミートソースとホワイトソースも電子レンジで作ったんですけど、ほんとすごい手軽に作れるんですけど、パスタとかにかけてもすごく美味しいですし、シチューなんかに使ってもすごい美味しいホワイトソースだと思います。ホワイトソースなんかは特にフライパンで作ると焦げたりとか、なかなか難しいとこもあると思うんですけど、電子レンジで作ると焦げる心配もなくって、すごい手軽に美味しく作れると思います。うん、ラザニアってあんま需要がないせいか、スーパーで見てもだいたい1種類とかしか売られてないことがすごく多くって、かつ結構値段もしてるし、量もたくさん入ってたりとか、大変な点がすごい多いと思うんですけど、ちょっとねラザニアより薄い感じはありますけど、あのラザニアの皮っぽい美味しい食感に仕上がると思います。中心に入れたのはホワイトソースとかミートソースと絡まってすごいもちっとした感じの食感ですね。ね、ナスが好きなんで今回ナスを入れましたね。じゃがいもは最初にちょっと火だけ通しといて、ナスはほんと2ミリくらいに切れば、オーブンで20分くらい焼けばミートソースとかとうまく絡み合いながら火も通ってくれるので、オーブンない方はちょっとトースターで焦げないようにアルミホイルとかかけながら、しっかり中に火を通す感じで作ってみてください。うん、はい、ということで今日は電子レンジとシューマイの皮で簡単ハートラザニアを作ってみた動画でした。ミートソースとホワイトソースもすごい電子レンジで簡単に失敗なくできますし、ちょっとこうハートの模様をつけて凝ったような感じには見えるんですけど、すごい手軽に簡単に美味しく作れますので、バレンタイン何しようかなって悩んでみる方はぜひ、気になる人作ってみてはいかがでしょうか。じゃあご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お願いします。シャバダーバイラザニア。自分で作って自分で食す。